D1 オフィシャルムービー第3弾オートポリスは視界ゼロ？ぜひ頑張りたいんですが、この電気どうにかしてください。日本に長く伸びた爆弾低気圧ラウンド3オートポリスを直撃。風、雨、霧の三重苦の中、大荒れの予選からスタートした。コースはまるでスケートリンク、クラッシュやコースアウトが続出。まさにサバイバルマッチ。翌日の決勝日の午後、やっとオートポリスに太陽が顔を出す。コースも次第にドライコンディションへと。オートポリスに D1 が戻ってきたのは実に4年ぶり。選手たちも久々、九州のファンを前にド迫力の限界ドリフトを繰り広げる。コースレイアウトはシンプルながら、一旦ミスれば巻き返しは難しい。まさしく一発勝負。コーナー企画では野村先輩が D ラビッツの2人を伴って360度バーチャルリアリティカメラのムハムハな世界をお届け。車につければ好きなアングルでバトルも楽しめちゃう。 D1 オフィシャルムービーラウンド3オートポリスドリフト配信スペシャル版は動画サイトビネオで好評販売中です。